ご利用者の方がどんなものを入れているのかご紹介したいと思います。これからの時期多いのが冷蔵庫、洗濯機、テレビなどの家電類です。契約について、空き状況についてのお問い合わせは0120-964-339までお願いいたします。